はい、おはようございます。ブレーメンの宗行と、ですね、今日はですね、レイク69っていうペルーで一番綺麗な泉なんじゃないかなっていうような泉に向けてトレッキングをしに行こうかなと思います。イエーイ。片道3時間ぐらいで行けるっていうことなんで、まあ、これから行くんですけれども、もうその前のこの本番レイク69の前のこの泉でこの綺麗さ見てください。これもうブレーメン専属カメラマンももう目が離せなくなっている泉ですね。これ一応ここは名前がロスアロブレスっていう名前の湖みたいですね。もう綺麗な鏡張りになって、雲の数とこの晴れ間の数スペースとめちゃくちゃいい塩梅ですね。ということで行ってきます。行ってきます。You said we had it all. That shit would drive me crazy. Cause outside, outside is no feelings, baby. You say it's hard to tell what I've been thinking lately. But behind closed doors, I'm a fool for your love. You said we had it all. That shit would drive me crazy. Cause outside, outside is no feelings, baby. You say it's hard to tell what I've been thinking lately. But behind closed doors, I'm a fool for your love.まあ高山病には気をつけてくださいって散々言われてましたけれども、結構ね、息切れが激しくて、トレッキングって和やかに会話をしながら進みたいじゃないですか。はい、ただ話しながらだとすごい息切れちゃうから、もうそんな余計な呼吸を回してる場合はね、暇はねえよっていう。そう、黙々と歩くしか多分ないなっていうのを、最小限の呼吸をね。そう、はい、セーブポイントまでもうちょっとだよ。万が一の時にはこの小屋に戻ってきて休憩ができるっていうセーブポイント。あ、くっそ、ここうんこ多すぎだろ、めっちゃ臭い。これさ、牛小屋なんじゃねえの。あ、出よう出よう、やばいやばい、ひなひな、使えない休憩スポットでしたね。イキトスで高山病の薬買ってきたんですけれども、なんと薬がベゴベゴになってる上に薬のケースにカプセルがへばりついちゃって取れないっていう残念な現象が起こってるんですが、まあでもないよりはマシということで、しょうがないんでこれ頑張って取りたいと思います。ああ、いいんだ。もうなんか見るからに怪しい粉になってますけれども、このふわふわ感といい、あ、顔にめっちゃついた。マジかよ。あー、くそ、まずい。やだな。あと一歩頑張って、もう無理みたいです。ガイドさんがここからあと1時間ぐらいって言ってるんですけど、アヤのペースだとあと2時間ぐらいかかるだろうっていうことで、もう無理かなっていう判断をしまして、バスに戻るみたいです。バイバーイ。結構きつくなってきてるよ。あの辺がね、ちょっと盆地になってて湖になってそうだなっていう、しかもこっちから滝が出てて近いんじゃないかなって期待してんだけど、もしあれが違うってなったらもう俺もリタイアするかもしんない。いやでもあの滝から流れ着いてるところなんかすげえ青いよ。ぽいぞ。これ本当にゴールなんじゃねえの。いや、頑張った甲斐がある。本当に確かにめちゃくちゃ綺麗、秘境感半端ない。お、入ってんぞあの人。
寒すぎんだろあれ、さすがに無理。ついにラグーナ6サイン到着、イエーイ。いや本当にきつかったね。きつかった。今ここで一生懸命テンション上げてるけど、このイエーイとかもきついぐらい結構酸素薄くてもう本当にもうね、左目がすごい酸素を欲しててもうすごい痛い。マジでしんどかったよね。マジでしんどい。ちょっとでもね呼吸を油断するとね、もう一気にツキツキツキってこう体の中に血液を巡ってくるのすごいね、感じるね、ひどさがあったよ。結構巡礼はしんどいなと思ってたけど、別次元のしんどさ、別次元のしんどさだった。いやー、まあ高山病は命に関わるから ね、 そうだね。まあ命がけの旅にはなりますけれども、でもまあこのね景 色、 ね、景色見て分かる通りすごいいい景色だよね。うん、ぜひおすすめしたいけど、ブログに書いてあるよりかはしんどい、しんどい。多分みんなが思ってるよりもしんどい。それなりの覚悟があった方がいいと思う。そうだね、もう目開かないもん俺。いやー、はい、じゃあ全特にね我ら、ここに飛び込むとか、ここでバタフライとか、そんなね、する元気もないですけど、元気もないので、ここから、また 2、3 時間かけて、下山していきます。はい。はい。You said we had it all, that shit would drive me crazy. Cause outside, outside is no feelings, baby. You say it's hard to tell what I've been thinking lately. But behind closed doors, I'm a fool for your love. You said we had it all, that shit would drive me crazy. Cause outside, outside is no feelings.